まず前走に関しまして、去年11月のデビュー杯のサイステークス、スリーコースの鈴木さん2着という結果でした。改めてこのレース、振り返っていただけますでしょうか。はい、ショート数で、ちょっと馬場状態が、ね、ちょっと微妙だったんで、主役がちょっと難しかったかなっていう印象だったんですけども、まあ、2戦目でよく、重賞勝っている馬相手に頑張ってくれたなとは思ってます。そこから国内ですとクイーンカップを使う予定も足元の不安があり回避したと聞いているんですが、そのあたり前走からの過程を改めて教えていただけますでしょうか。はい、デイリーハイ使った後は、クイーンカップから行こうということで決まってたんですけれども、それに向けていく途中でですね、おっしゃる通り若干急接に違和感がありまして、大事を取って、そのレースは回避したということなんですけども、幸い、こちら側を持っている以上に回復が早くてですね、この NHK マイルカップであれば間に合うということで、参戦を決意しました。そのあたり現時点での状態というのはいかがでしょうか。そうですね、やはりクイーンカップでウッドンズありましたんでね、どんなものかなっていうところは、あるんですけれども、正直それに、G1 ですね、今度回はね、その辺も踏まえて、決して楽な戦いにはならないでしょうけどもね、その中で彼女もすごいポテンシャルが高くてですね、私が思っている以上に調教ではいい動きを見せてくれてるんで、これならばやれるかなっていうイメージでは今してます。この今週のレースに向けた今日の追い切りに関しまして、先週同様3頭合わせ力という内容でしたけれども、このテーマと今日の評価をお願いします。はい、牧場から帰球してからは、やはりその持病ということではないんですけども、クイーンカップの反省を踏まえてですね、最後の一波論はあまり伸ばさずにというイメージでずっと調教はしています。で、先週もそういう形でやらせてもらって、しっかりもう走りたくてしょうがないような素振りで、追い切りができたんでね、今週もイメージとしては同じような感じだったんですけども、先週よりも時計的にラップは少し早く刻みたいなというところで、最終追い切りはそういうイメージで乗ってもらいました。当時の折り合いに関してはいかがですか。そうですね、2000しかしてないんで、それで割とやる気のある子なんで、おろしがけは横山君も少し苦労してたようですけど、ペースが上がってあとはしっかり折り合ったんで問題ないかなと思ってます。休み明けということになりますが、そのあたりはどうですか。そうですね、休み明けですよね、確かに半年空いてますんでね、緩くはないかなと思ってます。前走から比較しての状態、そしてまた成長面、追わずに感じる部分を教えてください。はい、この子はもう去年の夏デビューした時からある程度こうしっかりした動きをしてて、完成度も高かったように思っていたので、デイリー杯の時も、それ大幅な上積みというよりはデビュー戦 の状態を維持して使ったという形なんですけども、今回、半年間隔空きますけれども、こちらが、思っている以上に馬も少し大きくなってますしね、精神面は元からしっかりした子なんで、そういったところは心配はしてないんですけども、逆にこの半年を休ませた部分で彼女がこうリフレッシュして気持ち的にこうフレッシュな状態で競馬に迎えるのは、いい方に考えていればいけばいいのかなと思っています。今回東京の初 のレースとなりますけれども、このあたり理想の希望の枠順であったりとか、あとはレース展開、理想のレース展開、あとはポジション位置取りなどを現時点で考えていることがあれば教えてください。そうですね、枠順は特に2回しか走ってないんで、どこでもいいかなと思ってます。で、折り合いもつく子なんで、ペースはね、超ハイペースっていうのは経験がないので、その辺はやってみないと分からないんですけども、前走のデイリー杯はスローで折り合ってますし、初戦もデビュー戦にしては割とペースがあった中で、後位から押し切るという競馬はできてますので、展開に関してもそれほど、にしなくてもいいんじゃないかなと思っています。
ただ今回は18頭ということで頭数が多いので、その辺でこうまあイレギュラーがなければいいなというふうに思います。今日の追い切りでも横山武史ジョッキーが騎乗されてということですけれども、はい、そのあたりジョッキーと何かレースに向けて共有されていることなどがあれば教えてください。まあ、共有というかね、まあこの彼女の癖というか、まあ、どういう感じなのかなというのはジョッキーにはしっかり、感じてもらいたかったので最終的にはなってもらったんですけれども、まあ、悪いイメージはなかったので、ただ、まあ、決してこう乗りやすいというふうな感じではなかったらしいですね。まあまあ、それもこう G1 のペースであれば問題ないだろうというふうにやってましたので、いいパートナーじゃないかなとは思います。最後に去年はシュネルマイスターで制覇されていて、はい、今年のこのトライトフェーズに期待されるところを最後に一言お願いいたします。はい、まあ、去年は、シュネルマイスターは、一番人気かなにさせてもらって、なんとか勝つことができたんですけどもね、ソネットフレーズも、シュネルマイスターに、まあ、変わらぬ能力を持っているというふうに急所では思ってますので、彼女の持っているポテンシャルをもう存分発揮すれば、今回のメンバーでも十分、まあ、いいレースができるというふうに思ってますので、まあ、頑張ってもらえるんじゃないかなと思ってます。そして何より今回は、私が思っている考えていたメニューよりもはるかにいい内容で調教がこなしているんで、彼女は私が思っている以上に能力があるかなというふうには思ってます。